ワームは人間に擬態する。人間そっくりの姿になり記憶まで引き継ぐんだ。またこんな写真ばかり。ああここも俺の世界じゃないな。ああさっきから思ってたんですけど、司くん二人いませんか？あ、本当だ。疲れてない？そういえばなんか変だと思ったら、確かワームは人間に擬態してそっくりの姿になるって。さてはお前ワームだな。お前こそお前だろ。どっちがワームなんだよ。新田さん、見分ける方法はない。そんな、どうしましょう。互角だ。にらめっこかな。じゃんけんぽい、あっち見たい。じゃんけんぽい、あっち見たい。じゃんけんぽい、じゃんけんぽい、あっち見たい。あ、いい加減にしてください。あっち見て、はい。司くん。ははははこの場合はどっちがワーム？そう笑わせるな、俺に決まってんだろ。俺になりすますとは10年早い。本当にお前が本物か？当たり前だろ。どうだか証明してやるさ。変身。仮面ライダー。自分で自分を殴れないだろ。